こんにちは。ワンテイク ASMR のひでです。今日は心音をお届けしたいと思ってるんですけども、今日は逆立ちをしながら腕立て伏せをして、その時の心音をお届けしたいと思います。ちょっとハードな、ことになると思うので、少ししかできないと思いますが、頑張っていきたいと思います。それではよろしくお願いいたします。じゃあ行ってみましょう。まずは平常時の心音をお聞きください。はい、それでは早速逆立ちになってみたいと思います。いきます。
それでは皆さんいかがだったでしょうか。ちょっと逆立ちはだいぶ辛かったですけども、結構いい心拍が取れたと思います。それではまた次回もいろいろな企画を挑戦したいと思いますので、ぜひ応援のほどよろしくお願いいたします。それでは皆さん、さよなら。ありがとうございました。チャンネル登録もお願いします。ありがとうございます。